って本当に俺でいいのか。仕方ないでしょ、パパが小高がいいって言ってるんだから。でどうなのよ。わかった、やるよ。本当？あ、じゃあこれで決定ね。さっさと採寸に行きましょう。スタッフとパパがもう来てるはずだから。理事長来てるのか。うん、私はいいって言ったんだけど行くって聞かなくて。待て、理事長の前で小高と肉が花婿と花嫁役をやるのか。そうよ。普通父親というものはたとえ演技でもそういうのを嫌がるものではないのか。そんなの知らないけど。何よ急に不機嫌そうな顔して。あ、もしかして採寸が面倒だって言いたいわけ。だったら別に来なくても大丈夫よ。採寸が必要なのは私と小高だけだから。思うのだが、小高は仕方ないにしても肉を花嫁にする必要はないのではないか。どういう意味よ。貴様は確かこの件は隣人部への依頼だと言ったな。言ったけど、それが何だって言うのよ。隣人部として受ける以上、完璧にモデルをこなす必要がある。それこそ私以上の逸材なんていないじゃない。肉が花嫁では部としての品位が落ちる。何せ肉だからな。肉を強調しないでよ。っていうか肉って呼んでるの夜空だけじゃない。何を言う、貴様の存在自体が部としての品格を落としているのだ。はあ、意味わかんないし、世界中探しても私以上に品格のある人間なんていないわよ。貴様を使うくらいならシャトーブリアンでも使う方が数十倍マシだ。本物の肉じゃないのよ。まあまあ落ち着いてください、セナ先輩。でも夜空先輩、他に誰が花嫁やるんです。夜空先輩ですか。いや、なぜ私がそんなものをやらなければならない。だったら私でいいじゃない。却下だ。リカがやりましょうか。お前がか。はい、それはもう濃厚な濡れ場をねっとりとこなしてみせますな。パンフレットの撮影にそんなのないわよ。リカも却下だな。無理やりに妙なシーンを作ろうとしそうだ。だったら私がお兄ちゃんのお嫁さんをやるぞ。クックック、どうやら我の出番のようだな。うっ、忌まわしき神の手先が我が半身の伴侶役を務めるだと。片腹痛い。お前こそ吸血鬼が礼拝堂に入れるわけないのだ。ふん、礼拝堂の結界ごときでは夜の王たる我の行動を妨げることはできぬ。なあなあお兄ちゃん、私がお嫁さんでいいだろ。クックック、そのようなものの言葉に惑わされるな、我が半身よ。モテモテだな、コダカ。いや、これはそういうのじゃ。幼女キラー。しかし、これでは収拾がつかないな。お前たち、
盛り上がるのは構わないが、本当にいいのか？花嫁衣装は一度着た相手とは二度と着られないのだぞ。話があったんだ。で、提案なんだけどさ、やっぱり最初から決め直すことにしない？ほう、あれほどやりたがっていたのにいいのか？別にやりたがってたわけじゃないし。嘘をつくな。堂々とやればいいではないか。口では言えないことに。そう、小高のためを思ってよ。新郎とかやったら私のファンが黙ってないもの。それは人間の話で。花嫁役に浮かれていただろ。心底たる我には関係ない話だ。そもそも私が望んでこの話持ってきたわけじゃないし。ほほ、そうなのか。何言ってんのよ。そうに決まってるでしょ。小高もパパに押されたからっていい気にならないでよね。いや、これっぽっちもいい気になってないんだが。だったらいいわよ。しかし困ったことになったな小高。これでは花嫁役が決まらない。お前が変な方向に煽ったからこうなったんじゃないか。何のことだか。私はただ小耳に挟んだ話をしただけだ。ああ、ほう、あれほどやりたがった。そういう夜空はどうなんだ。小高は私に花嫁衣装を着てほしいのか。はあ、そうなの小高。いや、俺はそんなことは一言も。もっとも、花嫁などごめんだがな。それにだ、やりたいのは私じゃなくて肉だろ。そんなことないわよ。そもそも、私が望んでこの話持ってきたわけじゃないし。ほう、あれほどやりたがっていたの。そっか、嫌だったのか。いや、違う。ん？なんだ、やはりやりたいのか。違うわよ。やっぱりそうだったのか。あ、いや、だからそれは。それは何だというのだ、肉。そうよ、やりたくないわよ。そもそも、私が望んでこの話持ってきたわけじゃないし。ほう、あれほどやりたがっていたのに。ああ、リカ。先輩が野獣で陰獣で、リカはもう…リカ、そろそろ戻ってこい。陰獣先輩、リカも食べますか。どんな妄想してんだよ。それはもう…聞きたいですか。冗談はさておき、皆さんどうしてこんなにピリピリしてるんですか。夜空が一度ウェディングドレスを着た相手とは二度と着れないとか言い出した。ああ、なるほど。それでこの状況ですか。先輩も罪作りなお人ですね。何のことだ。さーて、
ほう、あれほどやりたく。なんでお前がショックを受ける？兄貴、私はショックを受けているのでしょうか。夜空の姉子の言葉を聞いた瞬間、胸が苦しくなったのです。いや、それは…そうだ、気のせいだ。そうでしょうか。ああ、はあ、というか、なんで雪村まで花嫁衣装着ようとしてんだよ。他に俺の相手をしてもいいってやついないのか？いないのかよ！ほう、あれほどやりたがっていたのにいいのか？マリア、やる気だったのか？これは大人向けのパンフレットなんだろう。まあ、ノリ的にそうなるだろうな。だったら、私じゃダメなのだ。それに、他にも理由があるのだ。他の理由？うん、私は天才だから、いろいろ考えているのだ。いや、そもそも妹はない。というか、兄相手に着るものじゃないだろう、ウェディングドレスとか。クックック、兄弟などというのはこの現世でのこと、些細なことだ。些細じゃねえよ。そもそも我と血の連なる貴様が、偽りとはいえ我が宿敵たる神の前で誓いを立てるなど、ご恩ご、ご断。言語道断。ご、言語道断である。いや、だから写真を撮るだけで、なんでそんな大げさな。だが順を追っていくであろう。多分な、一通りの写真は撮るんじゃないか。クックック、ならばどうしてもというなら、我が相手になってやってもよいが。いや、妹はないから。そういう夜空こそ、みんなあんちゃんやりたいんじゃないの？バカなことを言うな、ニク。な、バカって。なんだ、自覚がなかったの？このままでよくわからないのだ。とにかく、やりたい人がやればいいのよ。そもそもお前が持ち込んだ話だろうが。私が花嫁じゃダメだって言い出したのは夜空じゃない。もう誰でもいいから、さっさと決めてくれないか。夜空？断る。私がやる義理はない。せえな。あ、私は嫌よ。誰か違う人探してよね。みんなあんちゃんやりたい。そろそろ泣くぞ。すまん。夜空がウェディングドレス着たくないってのは分かった。だけど、それをセナと押し付け合うことはないだろう。いや、だからすまないと。めちゃくちゃ傷つくんだぞ。
私が悪かった。だから、電池を切るのはやめろ。いや、ただ泣いてるだけなんだが。肉、貴様のせいで小高が心に傷を負ったではないか。半分はお前のせいだけどな。どうしてくれるのだ、肉。はあ？なんで私のせいなのよ。いや、半分はセナのせいだろ。私のどこが悪いのか説明しなさいよ、夜空。二人してするかよ。もう好きなだけやってくれ。そもそも花から肉に花嫁など無理だったのだな。貴様は花婿でもやるがいい。なんで私が花婿なのよ。意味わかんない。適当。そういう夜空こそみんなあんちゃんやりたいんじゃない。なあ、人に押し付けるほど嫌なのか。それは。いや、皆まで言うな。悪かったな、答えづらいこと聞いて。まあそうね。小高の前だとちょっと答えづらいわ。だよな、本人の前で押し付けるほど嫌とは言いにくいよな。何言ってるの。だから分かりきったこと聞いて悪かったなって言ってるんだよ。別に嫌がってたわけじゃないわよ。あれは夜空のせいというか、夜空が悪いの。でも花嫁はやらないんだろ。そんなのやるわけないじゃない。いや、いいんだ。どうせ分かってたことだからな。肉、貴様のせい。そういう夜空こそみんなあんちゃんやりたい。いくらなんでもあれはひどいよな。夜空の姉子もセナの姉子も照れておられるのです。お前にはあれがそう見えるのか。はい、兄貴のお相手は身に余る光栄。恐れ多くてできません。なんかもう雪村でいいんじゃないかって気がする。兄貴、私は男です。わかってる、冗談だよ冗談。なんだよ。そういう夜空こそみんなあんちゃんやりたいんじゃない。じゃあお前がやるか。先輩はリカにやってほしいですか。ああ、この状況が続くよりは何倍もマシだ。ダメですね、そんな投げやりな態度はいかがなものかと思います。リカはですね、先輩に俺の相手はリカしかいないと言ってほしかったんですよ。リカ、俺の相手はお前しかいない。そのまんま言いましたよ、この人は。でも今更言っても遅すぎです。難しいな、女心。そういう夜空こそみんなあんちゃんやりたいんじゃないの。じゃあバカなこと。マリアが責任感じる必要はないぞ。でもこのままじゃ決まらないのだ。ああ、マリアは誰がやるべきだと思う。夜空かセナだな。お兄ちゃんと年も同じだからな。マリアは二人のどっちかが花嫁やると思うか。
か、どうなるんだろうな、これ。そういう夜空こそ、本当はやりたいんじゃないの？バカなことを言うな、ニク。ああ、コバトの言う通りだ。みんな俺を何だと思ってるんだよ。クックック。何を泣きそうになっている我が半身よ。コバト。貴様には我がいるではないか。ありがとな。今の言葉、嬉しかったぞ。誰が小高の相手などするか。それはこっちのセリフよ。絶対に私は花嫁なんてやらないわ。おかしいな、また涙が。あんちゃん。そういう夜空こそ本当にやりたいんじゃないの？バカなことを言う。そういう夜空こそ本当にやりたいんじゃないの？バカなことを言うな、ニク。